はい、どうも、南翔です。ケバブということで、これか。はい、始まりました。まあ僕、結局、嫁に飯をその後買ったんですけれども、僕はちょっとラーメンをね、夕方5時頃に食べてしまったので、ちょっとこう、その時点ではあんまり食欲がなかったんですけど、ラーメンは一杯しか食わなかったので、結構腹も減ってきまして、っていうので、僕は、自分の飯を買おうと。で、買おうっていうのはね、食ってくるんじゃなくて、買って戻ると思うんですけども、ですね、トンローのソイジュっていうところにですね、ケバブ屋さんが、というかね、レバノン料理、イスラエル料理、エジプト料理みたいなこと書いたんですけど、まあでもね、その店は、まあ、どちらかといえばもちろんそういう料理になるんですけども、っていうよりも、多分なんですけど、なんて言うんでしょう、スタンドみたいな形になってて、お店で椅子を並べてっていうより持ち帰り専門みたいな感じになってると思うんですよ、その店が。そんな店を、ちょっと発見したんで、そこに買い出しに行って帰ってこようかなっていう、まあそれだけの配信なんですけどね。それちょっとか行ってみたいと思います。メニューをね見てみたら、タイ料理っぽいメニューがいっぱいあったんですけど、それはなんかこう149バーツとか、まあ、150バーツとして450円、まあかなりな値段してたんで、まあ、そっちはいかないと思うんですけれども、ケバブはちょっと気になるなと思いまして、で買ってくることにしました。嫁のね飯を買うときに、僕はガイアン、鶏のね焼き鳥ですね、もも肉をがっつり焼いたやつを買ってきたので、それはあるんですよね。本当はね、もち米も同時に買ってきたら、まあもうそれだけで良かったんですけども、ちょっとその時点では忘れてしまってました。嫁もね、頼んでたものと違うものがやってきたんですけど、嫁がね、嫁はバミーってほら、ラーメンね、タイのラーメンなんですけどね、それを頼んでたんですけども、それがなくて、家の近所の店で、でガオラオっていうのがあるんですけど、これその肉、牛肉とか内臓系とかをこう煮込んだものなんですけど、それ大体ご飯が一緒にくっついてくるんですね。で、ご飯いるって聞かれて、いるよっていうことでですね、それ頼んできたんですけども、そこに飯がついてるっていう頭がついついあって、で自分の分は頼み忘れたと、そんなような感じですね。ちなみにあれですね、僕が行こうとしてるところはあれです、バンコクでというかタイで唯一オープンしたドンキモールのそばのところです。前からね、その一角はちょっと気になってたんですけど、作りがなんとなくね、ドイツ料理店とかね、そういうの結構多くて、まあ結構ちょっとこうね、張り込んでいくときはまあ別にして、普段の飯っていうのにはちょっとこれはきついなっていう値段をね思わせる店の多い一角があるんですよね。ちょうどトンロー中のそういう中に入ったとこなんですけど、っていうかこんなとこでめっちゃ暑いキスを返せましたね。そんなところを放映してしまいましたけど大丈夫なのかさあ、ほとんどのソイジュに着きましたよ。これで
構この夜の歩き配信なんかやってる時によく来る場所なんですけどね、ここ。この一角なんですよ。もうすぐ近くなんですけどね。だからここの裏手みたいなところにあるように見えたんですけどね、写真では。なんか階段上がっていくとこの階段の下みたいなところで営業してるみたいに見えたんですけど、どうなんでしょうね。移り変わりの激しいバンコクなんで、もうなくなってるっていう話もなきにしもあらずですしね。ちょっとわからないんですけども、あ、これこことかじゃないんかな。この辺っぽいけどな、ここじゃないんかな。位置的にはこの辺になってたんですけどね、地図では。でも Google マップじゃないんですよね。トリップバイザーのやつだった。あ、ここに全部書いてあるやん。あれ、でも書いてないぞ、そんな店。なくなったんかな。なくなったんかもしれないですね。それとももうちょい向こうなのかな。位置的にはここを指してたんですけどね。もうちょっと探してみることかな。不思議な雰囲気ですけどね。うん、やっぱりないよな。ここはもうこの先は、ドンキモールとかの方入ってきますもんね。ないっすね。これな、夜10時になる前だったらね、結構あれこれ行ける予定もあるんですけども、フュージョンなんとか9時、まあこういうとこじゃないもんな。あ、でもバーガーっぽいのは売ってる。あ、でもこれもあれじゃないですか。あ、レバニーズって書いてある。レバニーズ定時って書いてある。え、大きな店になったってことなんかな。違うんかな、この店。でも名前がね、こんな名前じゃなかったんですね。ハムンズヘッズ。まあでもよく似たような感じはするから、これ買っていくか。そうですね、まあここまで来てね、何にもないのもあれですし、200バーツ、まあなあ、結構な値段するけど、まあこんなもんっすよね。これどうなんやろな。チキンラップだと130。でもなんかチキンラップ出てもチキンは家にあるからな。あ、コフタのラップだと170。あ、コフタのラムのラップだと
そういうことか。サラダ、パセリ、トマト、オリオン、レモンドレッシング、130バーツ。ファラフェルで195、レタスとキュウリとトマトとスプリングオニオン、ファラフェルのボールとか。ベストセラーの割にそれ写真載ってないね。どうしよう。よし、コプタの羊のやつとサラダの一番安いやつ、タボーレのやつにしようかな。それにしてみましょう。でもお持ち帰りできるんだろうか。多分できますよね。ちょっと入って聞いてみましょう。あ、カバンないないか。ないない。ないない。いえ。Yes sir. あ。Yes. Sorry. Can you take me menu? Yeah, you want to pay or take away? Or take away. Yes, sir. Yeah. How are you, sir? Yeah, this is our menu. Okay. And this one small. Yeah, dumpling small. Oh, dumpling. Mm-hmm. Oh, yes. Dumpling small. Yes, and wrap. Wrap. Kofta lamb. Kofta lamb wrap. Yes. Yes, sir. Yes. Okay, take away. Yeah. Yes. Yeah, kofta lamb wrap.すごいちゃんとした店なんですけれどもね。貧乏症でね、こういうとこ来ると恐縮するんですけどまあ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 、座ってるだけですもんね。外の風景を見ていただきますか。じゃあこんな感じでね。あ、なんかデザートでビーガンデリシャス、グルテンフリー、シュガーフリー、ラクトースフリー、 80% 80カロリーです。あ、80カロリーで120バーツのなんかありますよ。ハムンズチョコレートデザート。ああ、チョコレートのデザートでこれをカットしてるんですね。へえ。これすごいな。グルテンも、シュガーも、砂糖も、ラクトースもない。で、カロリーが80カロリー。へえ。でもカロリーが80っていうの、僕、大体どれぐらいのもんかっていうのを、あんまり覚えてないんですけどね。ということで、まあ、ケバブ屋来てるんですけども、まあ、ケバブと言いながらコプタになったので、まあまあでもレバノン料理店で持ち帰りと。レバノン料理店でにしようか。もう文字数入らなかったですね、ちょっとね。ということで、まあ、こんなこともね、あるかもしれんとは思ってたんですけど、タイのはよくね、あるあるなんですけど。ちなみに、さっきもちょっとお話したんですけど、僕が来ようと思ってたのは、フードスタンドみたいなね、
なんかね、写真によると階段の下にあるいわゆるスタンドですね、作業するところ、ちっちゃなところと、あと販売の窓口しかないような店だったんですけども、まあ、こういう店に最近ね、増えてるんでしょうね、やっぱりね。ちなみになんかこんなビールもあるみたいですね。ダラディン・イサーク、ABV5% が出る。 ABV って何やろ、プリン体とかああいうのなんですかね。250バーツですね。こっちはエジプシャンエール、こっちが小麦のね、こういうのもあるみたいですね。これもあれなんですかね、レバノンビールなんですかね。店内、空調が効いて非常に涼しいですし、まあ、こういう風景ですけど外の風景もね眺められるようになってます。こんな感じで今のところもうちょっと日曜の夜ってことでお客さんはいないですけど、割とちょっとこじんまりした感じ で向こうにね中庭がちょっとあるみたいで、そこがこう間接照明的になってて、まあ、おしゃれな店ですね本当に。これこっち側行くと本堂で、反対側行くと絵釜井っていう感じなんです。でその絵釜井側、まあ画面に向かって右側に行くとドンキモールがあるという感じですね。バンコクはまあ結構眠らない街って言われてて、で言われるのはね結構あれなんですけどね、以前ってまあ随分前ですけども、15年ぐらい前までは本当に閉店時間がこう、もうちょっと前か17、8年前かまでは閉店時間がねあんまり定まってなくて、というか、規制がなかったんですよね。それで結構深夜営業の店もいっぱいあって、夜中すっごいどんちゃん騒ぎみたいな状態のバンコクだったんですけども、まあその17、8年ぐらい前かなに、そのまあ本当にごく一部を除いて、夜あれ何時や、だから2時に閉めないからな、なんか一回1時に閉めなければならないようになったこともあったように思うんですけどね。まあ、そんな感じだったんですけども、まあ、その後バンコクもどんどんと変わってきてね、その閉店、最初はね閉店すごい厳しかったです。でも最近はね結構夜開けてる店もまあまあ多いので、これもあれなんでしょうね、お見こぼし料とか、なんかあとはまあ法律がねちょっとひょっとすると緩くなってるだけとかかもしれないですけど、そういうのも変わってきましたし、あとそうですね、まあ、じゃあバンコクで変わったことでも話しましょうか。ノーヘルは少なくなりましたね。で法律上見たら、タバコですね、タバコは本当どこでも吸い放題でしたけれども、今は基本こういう空調の効いた店ではダメになりましたね。なんかこう締め切ったところではダメってことかな。オープンエアのところでは吸ってもいいんですけど、まあ、一応でもね、店にノースモーキングが貼ってるとこもありますけどね。っていうのが変わったのと、あと何が変わったかな。あのね、
これテロが多くなってからだと思うんですけども、軍パン、いわゆるあのカモフラージュ柄のパンツあるじゃないですか。あ、パンツだけじゃないか、あの上着も。でね、上と下のセットでは着れなくなったんですよ。あの軍からの放出品ということで、タイの軍のやつも売ってたりするんですけど、上下両方着て偽兵隊に慣れてしまうじゃないですか。それは禁止になりましたね。あと何が変わったかな、法律上でっていうと、まあでも一番僕ら日本人が思うのはあれですね、ちょっとマイク遠いな、もうちょい上にしようか、こんな感じでしょうか。僕ら日本人っていうか外国人、在台外国人で一番変わったのはやっぱ滞在の許可でしょうね。僕はそうですね、あの労働許可、まあ労働許可証ももちろん取れて過ごしてるんですけども、あの以前はね、ビザを取ったら、その30日間まあ滞在できるんで、あ違うか、60日間滞在やったかな、ちょっと古い話で忘れてしまいましたね。確か60日間滞在だったと思うんですけど、を、できたんですよね。だから2ヶ月に1回国外へ出ると、まあ、例えばあのダブルビザだったら1回そこで出て、でそれで、タッチで帰ってきてもまたタイでいられるので、カンボジアに出るっていうのでね、あのビザランってよく呼ばれたんですけど、そういうビザラン多かったですね昔はね。で、当時って言ってももう本当20年ぐらい前のことなんですけど、その時には、大阪の大領事館が、トリプルビザを発行してくれることがあるって言って、まあ、結構奇跡でよく言われたんですねその頃。で僕は、その時、まだ旅行客だとして行こうとしてた時にダブルは取ったんですけども、トリプル取れるかって言ったら取れるって言われたんですね。まあ、僕ちょっとトリプルまで取らずに、まあちょっと国外出るっていうことを考えたんでダブルにしたんですけど、取れるよって言われたんですよね。でそうやってビザと観光ビザを取って出入りしてっていう人が、長くこう沈没状態でね、まあ、タイでずっと、まあ、中には仕事してる人もいたと思いますしだったんですけども、それがどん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 厳しくなってきてっていう状況ですね。で、まあどんな風に厳しくなったかなんですけども、まあ、まずは、そうですね、労働ビザ自体取るのも難しくなったんですけれども、どんな感じで言えばいいのかな、まず、90日レポートっていうのができたところからかな。あ、その前にあれか、ビザの更新だけのために行ってすぐ帰ってくるっていうのが厳しくなったんですよ。その数時間以内の再入国っていうのがまず厳しくなって、でその次に、90日レポートっていうのが誕生してきて、90日経っても国外に出てない場合に、その在職証明とともにその延長を申請しないと罰金が発生するっていうやつがねできたんですよね。で、まあ、これもめんどくさいんですけども、在滞者の方でねこれずっとやられてるからだいぶめんどくさいことなんでしょうけど、ただまあ僕の場合会社で雇われてるので、会社が契約してるそのまあ例えばビザとかね、パスポートは関係ないから、ビザとか労働関係のとか、あと会計もあそこはやってるのかなっていう会社があるんですけども、まあ、そこで僕はまあ僕らは頼んでるので一括してやってもらえてるんで、あんまり手間がかからなかったんですけども、でまあそれがあったっていうことかな、できてきたっていうことかな。でね、今すごいめんどくさいことになってるんですけども、今年の
何月ぐらいですかね、今年はだからあの初冬の方ですよ、1、2、3月あたりからのことみたいなんですけども、外国人が国外へ出て、で、リエントリーの形でタイにもう一回入ってきた場合に、24時間以内にイミグレーションに出頭して、手続きをする必要があるらしいんですよ。で、これ実質上多分できないんですよね。まあ、もちろん例えば旅程を1日早めてバンコクへ帰ってきて出頭はまあ全然ありえるはありえるんですけども、あのありえにくいのはなぜかというと、一つね、まあ、僕ら日本人だったら例えばその庁舎に行かなければならないですけど、その庁舎がすごい離れたところにあるんですよ。あのチェンワタナっていうところなんですけど、公共交通機関もまあバスぐらいですし、あとはまあタクシーとかでね行くしかない、バイクタクシーとかタクシーで行くしかないみたいなところでね、非常に離れたところなんですよ。で交通の名所をガンガン通っていくし、そこその周り自体が交通の渋滞の名所ですかね、交通の名所で交通渋滞のね名所ですし、でまあそんな感じで行って帰ってきたりしてもまあ混むはずなんですよ。例えばソンクランっていう春の、まあ、休み、そこが中国あれじゃなかった、対象月になるので、ここって、まあ、ほとんどのこう企業が休みになるところなんですけど、僕もそこから数日経ったところで休みが、春の休みって終わるんですけれども、あのそこが休みの終わりになる会社って多分めちゃくちゃあるんですね。でしかも例えば、ソンクラン期間は休みになって、あの視聴者の方も休みになってしまうので、すごい中途半端なところから行かなければならなくなる。で行ったら激ゴミみたいなね状態になると思うんですよ。であとはまあ、あとはまあ普通の話ですけど、年末年始の休みとかも当然終わったら混むでしょうし、で、もう一つあれか、夏のねお盆の休み 僕らあるんですけども、このお盆の休みもまあ言ってみればね、まあ日本の企業がねそこでお休みになるんで、日本人が結構たくさん出頭する形になると思うんですよ。だからこれ結構な問題になっていくと思うんですね。で実はこれ違反すると何日までに何までだったら何バーツ、何日までだったら何バーツっていうのがあって、で基本的にはアウトだった場合に、あちょっと、量来ましたね、じゃあちょっとお金を払ってにしましょう。My wife also
wife cook me? Yes. But oh my god, really? Since you cannot speak Burmese? But she looks like Chinese, so maybe she is Chinese Burmese, something like this. She's from Shanstei. I used to live in Shanstei 3 years. Oh, 3 years. Yeah, and when I walk in Novotel, inland Novotel. It is good. The inland, yeah. They have a good business there. Yeah, I used to live there 3 years. Oh, yeah, Shanstei. Oh, okay, it's cool. Thank you. Thank you. Nice to meet you. Thank you. Bye-bye, have a good night. Have Take a good care. Day. Yeah, see you. さあ、お金も払って出てきました。そうか、ビルマ人ってバーミーズか。そうか、R 音をあれなんですね。僕はなんかちょっとカンボジア人っぽいドルミーズって発音してたけど、違うわね、バーミーズなんですね、ほとんど。さあ、ということで、一旦この場所だけ押さえましょう。ここが、その、フムンズヘッズですね。で、こっちがエカバイ通りで、こっちがコンロー通りです。僕まあトンロ通り側帰るんですけれども、トンロ駅側の方へ向かってるところにありますね。ちなみに向かい側にセブンイレブンがあるっていう場所になってます。このセブンイレブンでもちょっとドリンク系を買っていきました。あ、延長してた、知らん間に。でもまあちょっとコインを使われてもはっきりはなかったので、まあいいでしょう。やっぱりここにはあった。このね、ブルーのね、カラマンシ味、僕の家のすぐ近くにはないんですよね。お酒のボトルを買ってられる。これあの結構ね、近くこうにいろんなバーとか、クラブ系とかねあったりするんですけど、ひょっとしたらそういうところの方かもしれないですよね。結構こう買い出しに来たりするっていうのもね、珍しくはないんですよね。こうやってあのドラえもんスタンプがついてきます。これ集めると1枚あのまあ種類によっては違うんですけど、1バーツの、スタンプと3バーツのスタンプがあって、これそのままあのあれで使えますね。あの何でしたっけ、あのお金としても使えます。さあ帰りましょう。あ、帰りましょうなんですけど、ちょっとケバブとこのドリンクがくっついてしまって冷たくなりそうなんで、ちょっとケバブカバンに入れます。ちょっとガシャガシャしてすいません。はい、でですね、まあ、ちょっと英語の会話が聞こえてたかどうか、まあ、僕の英語も全然大した英語じゃなかったので、どうかと思うんですけど、聞こえたとしてもね、ちゃんと分かっていただけたかどうかなんですけど、会話とかエラーリーかな、なんかすごい姉ちゃんたち使ってますよ。
オーナーさんがね、ビルマってミャンマーね、ブルマって言ってたからあれですけど、ミャンマーからいらっしゃった方らしいんですよね。で、オーナーさんが僕とお話してくれたんですよね。最初シェフの人にこうタイ人の方だったんでちょっと声かけたんですけども、まあどうぞって言って、オーナーさんに紹介されて、そこからオーナーさんが、まあ注文受けたりとか話したりしてくれて、すごいフレンドリーな方だったんですけれども、ミャンマーから来られた方らしいんですよね。だからちょっとミャンマーからもちょっと不思議に思われるかもしれないんですけれども、彼が来られた場所ってラカイン州って言って、ミャンマーでも西の側、バングラディッシュとか、インドとかに近い側に住んでて、で、その辺りってあれなんですよね、イスラム教徒もすごい多い地域なんですよね。なんかこうイスラムつながりとかかもしれないですね。で、今あれです、その話がちょっと出たんですけども、ロヒンギャっていう民族ご存知ですかね。結構たびたびニュースになってるところなんですけども、ロヒンギャ族っていう民族がいてですね、割と見た目はインド系の人たちなんですけれども、インドバングラ系の人たちなんですけれども、ミャンマー政府からもうこれ本当に長いこと歴史的にお前たちはミャンマー人じゃないっていうことでね、ミャンマー領内のラカイン州に住んでるにもかかわらず、国籍を取れない状況っていうのが長く続いて、で、そのバングラディッシュにね、強制移住させられたりとか、まあ、難民的な扱いを受けたりとかいうようなことがこう続いてて、でしかもまあ対立がひどくなって、結構まあなんて言うんでしょうか、まあ、例えば放火とか略奪とかが随分増えてて、でロヒンギャの人たちも難民船でね、船でこう逃げたりとかしてることも結構多いんですよ。タイに来た時はタイ政府は受け入れられないって言って、食料と水だけ、飲み物だけ提供して返したりとかっていうようなこともあったりしてね、非常にこのロヒンギャ問題ってな、割ともう長いですよ本当に。このロヒンギャ問題最近になってかなりその迫害とかがひどくなってニュースに取り上げられることも多くなったんですけど、非常に長いこと抱えている問題なんですよね。で、ミャンマー政府も結局軍事政権からこうアウン・サン・スー・チー政権変わってますけど、でこれで民主化してっていうことでね、日本からの投資も増えてきてとかってあったりするんですけども、これまあもう僕らこのアジアに、まあちょっとアジアの感じっていうのが分かってる人にとっては、アウン・サン・スー・チーが取ったパターンっていうのはもう、あ、もうそうやろなって思うようなパターンだったんですけども、まずはあれです、国連から非難決議みたいなことが出て、でその瞬間からこうアウン・サン・スー・チーが動き出して、これはいかんぞということで、まあまだ今のみたいにね、国家代表になる前のことだったんですけども、で、まあ、これはいかんぞということで、で、補欠選挙で議員にもうすでになってたアウン・サン・スー・チーは、それについて全面的に協力をするっていうね話になったんですよ。でもその数日後、もうひょっとしたら1日後だったかもしれないですけど、まあ一応数日後としておきましょう。数日後に、まあ手のひらを返したように、私たちにできることは限られてるみたいな言い方でねやってきたんですよ。だからその範囲の中では今、まあ、手伝うことはできないという声明ですよね。要するに、まあ、その議員になったとしても明らかにこうやってることに対して何でも反対反対って、日本だったらね野党はできるんですけども、まあ、そんなことしたら、まあ、軍事政権のミャンマーでは追い出されかねないので、まあ、議員として踏みとどまって、でそこからこう環境を変えていって改革していくしかないっていう、まあ、考え方なんでしょうね。まあ、でもそれも、まあ、これもね
避難がこういろいろあることも一応分かった上で言うんですけれども、それもそうなんですけど、まあ彼女の言ってることはそれはもちろんそうで正しいんですけれども、まあこれまでのアウン・サン・スー・チーのこう談話とかね、いろんなところを見ていくと、やっぱりこうビルマ族、ミャンマーのね一番主要な民族で、彼女も属してるビルマ族のやっぱり発展とか、民主主義にしてもそこの部分での民主主義とかっていうことが多く出てて、でこの少数民族とかに対するっていうのは、まあどっちかっていうとちょっとポーズっぽいというか、まあお父さんのアウン・サン将軍っていう人が英雄なんですけど、ミャンマーのね英雄なんですけども、そのまあ英雄の彼がパンロン会議っていうのを開いてね、少数民族ともみんな手を結んで、で連邦という形で、例えばまあじゃあ離脱する権利とかもある程度認めようとかっていうのもね、ちゃんと、まあ結んでというか、それはまあちょっとそれぞれの民族によって異なるんですけどね、まあ、そんなこともやってたんですけども、まあそれがこう残念ながらアウン・サン将軍が殺されて、で彼のその人徳で引っ張ってきたそのミャンマーの独立っていうのもちょっと方向の舵がおかしな方向になって、で独裁政権になって、長いこと来てっていうので、まあアウン・サン・スー・チーがそのというか、まあ、NLD っていう政党なんですけど、そこが政権を取るまでの間ずっと迷走してきたっていうのが、まあ、ミャンマーの歴史なんですね。本当にまあ最近のことですからね。だからミャンマーが本当の意味でこう民主化に舵を切ってっていうのはね、まあ、そんな背景があったんですけど、ちょっと延々と語っちゃいましたけれども、そんなラカイン州からやってきた方らしいんですよね、さっきのオーナーさん。ちょっと応援したい気持ちになりましたね。まあナイスミーチューって言ってくれたんですけれども、ちょっとここでタバコ一服だけ吸っていこうかな。ナイスミーチューって言ってくれたんですけれども、まあ僕ちょっと握手しました、そこで。なんかちょっとこう胸がグッと熱くなるところがあって、だからちょっとね、高めの店でもあるっちゃあるので、そんなに行けるかどうかわからないし、まあこの料理のね、まあお料理屋さんですんで、料理の味っていうのもね絶対関わってくるんで、でも絶対行きますとか近いうちに行きますっていうのはちょっとわからないんですけども、でもまあ美味しければ、普通の美味しければ、あるいは普通であれば、まあ一度二度ならず通ってみたいなとも思ってます。ありがとうございます。こんばんは。どうも。ちょうどね、でもそろそろタバコ一本吸ったら枠もそろそろ終わりかなっていうことだったんですけども、いらっしゃいませ。コンデリ声もありがとうございます。こんばんは。レバノン料理店が近くにあったんですね。まあ本当はそのレバノン料理でも他の店を、まあ、探してで買って帰ってくるっていうのを考えたんですけども、その目当ての店がなくて、全然別の店が近くにオープンしてるということが分かって、でそこに行ってラム肉のケバブと、あケバブじゃない、コフタと、あと何やったっけな、あサラダですね。食べたことないけどどんな感じなんでしょうね、それちょっと気になります。インドに似てる、レバノン料理っていうことでは僕は1回しか行ったことないんですけど、でそれはもううんと前でね、で、その時は
あの鶏の料理を食べたんでちょっと雰囲気は違うと思うんですけど、あのファラフェルとかもあったりとかもするし、今回のやつはあれかな、あのピタみたいになってるやつですかね、あの外側を春巻きのもうちょっとごついみたいな感じの、もっとごついかな、あのナンよりはもうちょっとうっすらしたやつで巻いて、で中にラム肉の焼き肉とそれから多分だからサラダ系が入ってると思います。それを巻いたようなやつをと、でもう一つは、サラダなんですけど、サラダはねちょっと僕もレバノン料理で食べたことがないので、これはちょっとわからないですね。ただアラビア料理のコフタは結構ね、あれです、ひき肉にしたのを、棒状っていうかどういうんかな、まあでもあれですね、ちくわみたいな感じですかね、ちくわみたいな感じにして、でくるくる回して炙ったりしてるのを僕は何回か食べたことあります。で結構スパイシーですね、あの胡椒系のスパイスがガツッとこう入ってて、まあそれがなかったらこう肉臭いらしいんですけども、こんなこと聞いたことがありますね。ちょっと楽しみです。で食べるとこもちょっとお届けしてみたいのは見たいんですけれども、あの嫁がひょっとしてもこう出かけてる間にちょっと寝てたらちょっと起こすのは悪いなと思って、あの僕残念ながらそのワンルームマンションで2人で暮らしてるので、あのマンションってマンションっていうことでもないな、アパートですね、ワンルームのアパートで暮らしてるので。お、猫ちゃんが出てきましたよ、猫ちゃん。ちょっと食べるの楽しみですね。猫ちゃん3匹いますね。猫ちゃん。まだカサカサ音がしてるけど何やろ。めっちゃ登ってますよ。めっちゃ登ってます。うおー。あ、落ちた。もう一匹は。やっぱり降りてきた。アラブは食べに行ったことあるけど同じ感じね。そこちょっと気になりますね、レバノンって、レバノン料理。あ、またジャンプして捕まった。でね、こっちでねすごいカサカサしてるんですけど、ここ猫ちゃんまた行ってるんですけど、猫ちゃんが登ってるのかな、それともネズミとかがいいのかな。めっちゃガサガサしてて、あ、もう一匹やってきた。なんかモモンガみたいになってますよ。さっきからこうピョーン飛んだりとかして、めちゃくちゃ辛くも甘くもないけど、アラブ料理美味しい。でもたまに食べるぐらいが、あ、そうですね、あれ毎日はちょっときついと思います。僕もアラブ料理は結構ね、さっぱりっていうことでもないけど、思ったよりねこう油でギトギトはしてないですよね。ちょっとタバコを吸って、ちょうど灰皿があるんで、はい、捨ててきました。ということで、まあそんな感じでね、まあ、買いに行ってきたんですけども、まあ、さっきまでちょっと話してたんですけどね、そこの方が、顔も結構ね濃い系の顔の方で、まあ、僕はレバノン出身の方だと思ってたんですけど、結構意外なことに、ビルマ人って言ってたんですね。まあ、バミーってえ、バ、えっ、ー、とえ違う
バえなんて言ってたんや、あさっき言ってたのにもう忘れてもうた、あのバーミーズって言ってたんかって言ってて、あのビルマ人、まあだからミャンマー人ですよね、ミャンマー人の方だったんですよ。でラカイン州っていうところの出身で、その地域大変な地域なんですよね、あのインドとバングラディッシュに接したところで、ロヒンギャっていう難民がすごいたくさん、あのロヒンギャという民族がいて、難民化しててしてる人が多くて、ものすごく大変な地域なんですよ。あの、まあ、結構長い ここのところその難民船が出てっていうのもいろいろ問題になってるし、新聞にもよく出てるんですけどね。そこの出身の方だったんです。で来て、6ヶ月って言ってましたんで、まあ店オープンされてっていうのも多分だからもう大変なことになったんだと思います。話ではまあもうとにかくファイトファイトでみたいな話になってたんで、まあ、結構本当大変な感じなんだと思うんですよね。だからまあこのタイでバンコクでお店開かれてっていうことになってると思うんですけどね。でまあ多分そのレバノン料理になったのはまああれなんかなと思って、そのイスラムつながりで、結構イスラムとのね交流ということでレバノンともつながりがあるのかなみたいなふうに思ったんですけども、まあなんだかんだ言いながらまあそういうことで、これからちょっと家に帰って、その料理を食べてみたいと思ってます。はい、まあね本当にあのさっきも言ってたんですけども、まあ、あの普通以上の味だったら、まあ、美味しければもちろんなんですけど、普通以上の味だったらぜひまたこれからちょっと顔出してみたいなと思います。ちなみに僕の嫁も出身があの、まあ、ミャンマー、国としてはミャンマーなんで、あまりレバノン料理とか中東の料理ないからあれば嬉しそうなんですよね。セダーっていう店がこの、バンコクにもう今あるのかどうかちょっとわからないですけども結構長くあったんですよ。でその店で1回だけ食ったことがあったんですね。でこの間僕はあの湯の森温泉っていうところにちょっと歩いて行ったんですけれども、歩き継ぎ散歩配信でその近くにも一軒できてるみたいなんですけども、中東の料理ってこのバンコクでもやっぱりあのポツポツっと本当あるぐらいで結構少ないんですよね。だからまあちょっと発見できてよかった、それも家の本当にすぐ近くなんで発見できてよかったなと思ったりしてます。まあまあ本当良かったですよ。そういうことで、いやそんな感じですね。でまあそうですね、リナさんがいらっしゃったところではラオス行く話も知ってるでしょうしね。まあ僕来週の今の時間頃にはもうバンコクにいないようになってます。少なくともタイのナコンパノムっていう町にいる感じになってます。でナコンパノムはプラブックっていう、プラドックっていうあの似たような名前のやつが、ナマズなんですけど、プラドックの、まあ、大型版、大きいやつになると4メートルぐらいあるんですけど、プラブックっていうやつがあるんですね。ドックとブックの違いなんですけども、それをね、それの名所なんですよね。タイに旅行、いやタイにね実は旅行じゃなくてラオス旅行に行くんですけれども、国内便でナコンパノムっていうタイの町に、地方の町に飛んで、でできたら本当はその日中に国境を越えたいんですけど、国際バスに多分乗る必要があるんですね、あの外国人の場合で。それの最終便が僕が空港に着く25分後かなんかにバス出発なんで、もう絶対間に合わないんですよね。だからまあ一泊はそのナコンパノムっていう街でするのかなとは思ってます。でそのまま、翌日月曜日になって朝から、ラオスの方に入国して、でラオスの街を巡っていこうかなと思ったりしてます。ただね一個だけね僕ちょっと心配してることがあるんですけども、あギリギリだからね、そうですそうです、だからその国際バスに乗らずに済む、しかも国境のが空いてる時間が長いということであれば、また他の手も考えて、できるだけ早くラオスに入ってしまいたいので、
それも手かなとも思ってるんですけども、なんかあればね、手があればね。で、まあ、そうじゃなければナコンパノムに一泊で、ナコンパノムの街はそのさっき言ったプラブックっていうやつが有名なので、それをできたら食べたいなと。ただね、あのその町にもうあんまないみたいなんですよね。取れてももうバンコクへ送ってしまうとかで、乱獲がちょっと続いたりとか、あとメコン川の水位がその中国の上流にあるあの中国のダムのせいでだいぶ減ってるんですね。そっからまあ そんなあの大きなものがどんどん取れなくなってきてるみたいなんで、まあ半ば諦めてるんですけど、まああればそれを探してみたいな、まあ、だから探し配信はしようかなとか、まあ、そんな風には思ってます。で、あとはそうですね、ラオスに入ってからの心配っていうのは、まあ、対岸のラオスのターケークっていう町に入るのはこれも全然問題ないんですけど、僕あの絶対にビエンチャンまでは着かないとダメなんですね。帰り便はビエンチャンで予約してるので、で、途中のパークサンっていう町に寄って帰ろうかなと思ってるんですけども、まあ雨季なんで、その直行便だとおそらく舗装道路をずっと行くのは行くとは思うんですけれども、ラオスの、舗装って結構弱くて、まあ、山国なんで結構その崖の途中を、まあ、無理に削って作ってるとかね、いうようなところもあったりして、落石とか、あとその下側が崖になってる方のところの道が削れてるとかいうようなことも考えられるので、そこ通っていくのどうしようかなって今考え中です。で、反対側の町、パークサンっていう途中の道、それビエンチャン行く途中なんですけど、そこものすごい行きたいんですけども、反対側の町に行くと、今度は、サワナケットっていう町になるんですけれども、あ、事故ないようにね、本当そうです、そうです。ただ乗っててね、落石とかはこれ避けようがないので、まあその通行止めとかならね、まだしも。で、南側に行くと今度はね、メコン川のそんな急じゃないところに沿っていくんで、その道は結構安心な道な上、パークさんまで出るのにターケク宿泊するところからパークさんまで出るのに、5時間でも、サワンナケットの町まで出るのは3時間で済むんですよ。で、そこからフライトで飛んでいくっていう方法もあるんですね。だからそっちの方が確実かなとも思ってるんです。ただパークさんはターケクパークさんとも初めての町で、今回初めての町ばっかり回りたいなっていうのがあったんですけれども、まあちょっと無理を押していくぐらいだったら、ずっと以前に1997年ぐらいに僕、そのサワナケットには行ってるんですけど、それ以来一回も行ってないので、まあ、そっちの方行ってみるのもありかなっていうふうには思ったりはしてます。うわ、蚊がものすごいですね。今日ちょっと雨も降ったんで、すごい蚊の量ですね。ということで、それではそろそろ動くことにしようかな。赤字になってるし、はい、猫ちゃん、お、めっちゃにらめっこしてくれるやんね。俺の方へやってきた、アルゼンチンに蚊いないんですね。そうなんですね。あ、めっちゃなんか待ってる。食べ物の匂いすんのかな。ごめんね、俺自身がまだ飯食ってないんよ。ごめんね、今度あげるわね。なんか骨出てきたらあげるわ。湿気が少ないから、あ、そういうことですか。湿気が少ない、いいっすね。標高温と雨降ったせいで涼しいのは涼しいんですけど、結構ムシムシしてますよ。にゃーんってね、本当。いやー、可愛かったな、さっきの猫も。まあ、そんなわけで、そんなわけで、まあ、コインいただいてるんですけれども、まあ、とりあえずこれちょっとキープということで、また放送したいと思います。ということで、それでは。
皆さん、4名の皆さん、合計17名の皆さん、ありがとうございます。またです。